9月12日、今日の奥入瀬お届けいたします。いや、いい天気でございます。奥入瀬渓流の遊歩道もね、全線開通しましたので、これで安心してね、散策できますね。でね、何なんだこれ、もうね、お魚さんがね、一箇所に気持ち悪いぐらい集まってましたね。これは何というお魚なのかな、ワカサギなのかな、すごいよね、うじゃうじゃうじゃってね。でね、しばらく様子を見てるとね、ここでね、みんなで輪になってね、ぐるぐる同じところを回っていたんですね。皆さん、これは何のお魚か分かる方、ぜひね、教えてください。なんかちょっと食べられそうですよね。食べないけどね。いや、奥入瀬渓流もね、あとはこの濁りがちょっと良くなれば、ね、以前の奥入瀬渓流に戻ります。ぜひね、皆さんもね、楽しんでください。綺麗ですよ。で、朝は寒いから気をつけて。じゃあ